喜ぼう。その爆音の前の、はい、静寂っていう、なるほど、それが印象なんですね、うん、それがラリーズだったなっていう、はいはいはい、でいきなりその後のノイズラリーズモードに突入、うんうん、私もそうなると思ってないんだよね。初めてのラリーズのコンサート会場に入ったら体が痛かったんです。オープンコード あのギターを2本ぐらい置いてて、発明だね、うん、それで沈ませる、それをこれはネットに上げるのはあまりにももったいないと思って、うんうん、それで紙にしたんで、こっちで聞いてる。水谷さんのアンプだって200ワットで2段3段積みが2 猫と子供には好かれる人だと趣味としては怪奇画コレクションの、うん、お父さんが、お父さんが、うん、で子供の時からまあそれを見てこう、うん、フリークするっていうか、うん、トリップするっていうことをやってたから、うん、こんなになっちゃったんだよ。水谷隆。